台風9号が九州北部に接近中です。現在は対馬近海をゆっくりとしたスピードで東へ進んでいます。九州北部では沿岸部を中心に明け方ごろから台風9号本体の発達した雨雲がかかっています。局地的な激しい雨や突風が吹いていて、長崎県の頭ヶ島では最大瞬間風速23.7メートル、野母崎では23.3メートルを観測しています。